無断欠席のキョンクマ。皆さんこんにちは、トミックです。俺はね、今までいろんな肉を解体して調理したり煮込んだりとかいろいろやってきたんだけども、やってないやつも何個かあるわけよ。それをね、今後やっていこうかなともね考えているわけだ。そこで今回、普通じゃなかなか見れないものをね手に入れてきたので、それをねこのビデオでやりたいと思います。それは何かって、そう、サムネイルとタイトル通り、クマの足の裏、ちゃんと血抜きはされているよ。クマの足、俺の手と同じぐらいだね大きさ的には。今までやったことあるのは、まあ、アライグマとかなんですけど、みんなが知ってるようなクマなんですよ。このクマはスキノワグマっていう、みんなが知ってるような人里に降りてくるタイプの怖いクマでございます。で、本来クマの肉っていうのはなかなか売ってない上に値段がバカみたいに高いんですよ。高くて十何万とか、もうこの手だけでね。今回これもうちょっと安かったんですけど、これ右手の方が高いみたいな。なぜかっていうと、聞いた話によると、蜂蜜をこうやって右手で取って、その甘い匂いが右手につくから、右手の方が値段が高いらしい。いや、わかんないよ、本当は。初めて触った、熊の肉球なんて。で、これが爪ですね。爪の収納の仕方とかは多分猫と同じで、収納するときは引っ込んで、爪を出すときはこうやって爪をこうやって出すと。こうやってね。まずはじゃあね、この熊の手をどうするかっていうと、皮を剥がなきゃいけないと。で、マスオさんと過去に鹿の尻尾をやったときに、コメントであったのが、お湯で茹でると皮のあれが全部剥けますということで、これをね、一回お湯で温めたいと思います。でもなんかクマの手を触った後に匂いを嗅ぐと、あの猫の肉球と同じ匂いがする。獣臭い中にほのかに香るあの猫の肉球と同じ匂い。クマってめっちゃ怖いんですよ。確か時給じゃねえわ、時速50キロで走るというね。この杖見たらさ、クマがいかに怖いかがわかるはずよ。その銃で、漁師さんがクマを銃で撃ったとか、それもこのクマなんですよ。食われそうになってる時に、殺さないであげて、かわいそう。そんなあなた、いただきまーす。俺がクマだったらそう言う。ということで、茹でます。今回は、クマの手で何を作るのかっていうと、クマの手シチューを作りたいと思います。ビーフシチューと同じなんだけども、今回は、クマの手を1日じっくりと煮込んで、濃厚な出汁の取れた、もうそれで、もうシチューを作るという。最高。これでいいのかな？これでふやけてくるから、そしたら皮を取ります。ほら、こうやって皮がどんどん抜けていく。すごい皮がね、分厚い。見てこれ、こんなにあるので、ここまでねだいぶ抜けたんですけど、まだまだ道のりは長い。クマの足、値段も安くはないのでね、皆さんぜひグッドボタンをお願いします。次またね、このクマの別の部位とかもやりたいと思うのでね、モチベーションとやっぱこうシリーズ化希望化みたいな、こういうアンケート的なこともあるので、やっぱそこら辺は教えてほしいっすよね。すごい分厚い。本当にマジでこいつ人間じゃ勝てねえよ。皮が剥けました。これさ、肉球もさ、削んのかな？でも肉球って削んなくない？一回ね、この状態で煮込みますもん。それで、一日、赤ワインで、じっくり煮込んで、毛とか、なんかそういう無駄なものが出てきたら、こしながら、具材とか入れて、シチューを作ります。煮込むものは、クマの足を鍋に入れて、で、鍋に水を入れて、その中に赤ワインを入れます。この状態で一日じっくりとことこと煮込みます。いい出汁出たらいいな。これ結構高かったんだから。だいたい6時間ぐらい経過したんですけど、ちょっと見ていきましょう、クマの手の様子をね。うわ、ちょうど切れた。じゃーん、うわーすげー。形もちょっと崩れてきて、いい感じになってきたんじゃないでしょうか。ただちょっと水の方が減ってきたんで、水をちょっと追加します。だいぶいい匂い。ちょっとね、1日煮込んだクマの足をちょっと見ていきましょう。あ、でもギリギリまだ肉が崩れてない。意外とね、
なんだろう、煮崩れてないというか、多分、あ、でもなんかわかる、多分1日だ、1日が限界だよこれ。骨があるからかろうじてなんか持ち上げられたけど、肉の部分を持ち上げようとしても煮崩れしちゃうんすよ。と取っちゃおう、なんかいろいろと余分な部分で、ここが肉球の部分ですね。で、肉球の部分はもうね、ほらバカッと剥がれちゃう。クマの指ですね。指の部分は多分肉がね、食べられそうな肉がここの部分がかろうじて、いやこれ骨だ、クマの指食べられるところが多分ないんじゃないかな。全部ゼラチン質みたいな感じです。で、食べられないところと食べられるところでこう分けていきます。過食部を取ったら、これくらいの量になりました。とりあえずね、この鍋の方に入ってる、不要なもの取り除きます。多分毛とかね入ってると思うので。そしたらね、今度はいよいよ具材をカットします。今回使うのは人参と玉ねぎ、皮を剥いて、両端切った人参を、縦の方でカットします。ほっ、玉ねぎと人参を切り終わったら、この鍋の中にもそのまま野菜は入れちゃいます。一緒にバターも入れます。先ほどの過食部位のクマの手を入れます。火をつけて、今度はだいたい2時間ぐらい煮込みます。この時俺は野菜をそのまま入れたんだけど、本当は、フライパンで一回炒めてから煮込んだ方がなおいい。ただ忙しい人はやらなくても結構ただじっくりかけて美味しくしたい人は炒めましょう。じっくりね、コトコト煮込めたので、今度はね、この鍋の中にデミグラスソースを入れます。デミグラスソースとケチャップを入れます。ケチャップとデミグラスソースを入れたら、仕上げにね、クレイジーソルトをちょっと入れちゃいます。熊の手のシチューができました。超うまそうじゃね。いや、あの熊の手からでね、できたとは思えない。で、今回じゃがいもを入れてないんですけど、あの理由は単純に、糖質制限です。いただきます。あ、でも熊の手の方がちょっとこうこってりしてるかもしれん。24時間じっくり煮込んだ熊の手、いただきます。牛すじの煮込みと変わんない気がする。癖もないし、なんかイノシシとかシカとかさ、そういうのってなんか癖あるじゃん、なんか特有の。でもなんかクマ全然ないですね。ただシチュー自体は美味しいし、なんか思ってたより全然癖がない。牛すじですよって言われて出されても、なんか多分騙せる、まあ、騙す必要ないんだけども、めちゃめちゃ高級食材なんで。皆さんもね、クマをやっつけることができたら、ぜひシチュー作ってみましょう。ということで、最後まで見てくれてありがとうございました。このビデオいいなと思ったら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録お願いします。俺の質問。このコーナーはね、インスタの DM に来た質問とか軽いお悩みみたいなものを答えていくコーナーでございます。なので皆さん、どしどし送ってください。同じ学校に通う彼にも、興味ないから俺にこだわるならまた振り向かせればと言われました。自分の誕生日の日です。今までこんな好きになった人はいないので、また別れようと告げることができていません。なんかめっちゃ上からだねめっちゃ上からだね。びっくりしたわ。この人の状況が分かんないけども、女の子で別れますって言えばいいと思う。なんか確かに大好きになったって言うけども、思ったのが、世の中ね、魅力的な異性って腐るほどいるんですよねめっちゃいるのよ、世の中。めっちゃ溢れてて、学生とかだったら自分の
ことを好きでいてくれて性格が合う人なんて、ね、意外といるんすよ。俺も20ね前半ぐらいの年だったらすぐこう別れて付き合ってみたいなやりたいなと思ったんだけど、やっぱね意外と分かんないもんなんすよ。新しい人を探すとかフリーでいる。今日はここまでです。最後まで見てくれてありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録、あとねコメントもお願いします。 Twitter と Instagram とついでに TikTok もやってるんで、よかったらフォローもよろしくお願いします。バイバーイ。